犬は自分の死を受け入れた時に感謝を伝えるため夢に出てくる。犬も人間と同じように心を病むとうつ病になる。犬は自分の栄養素が足りない時本能で非常食として糞を食らう。犬は一人でお留守番中、外で物音が鳴るたびに飼い主の帰宅かなと思って反応している。犬が水を飲む時に使っている舌はまさかの裏側。